元気そうだけど僕も元気100倍。今日は最後までゆっくり遊んでいってくださいね。ねえねえアンパンマン、今日はねアンパンマンのことが大好きだよってお友達が、見て見てこんなに集まってくれたんだよ、嬉しいよね。あ、そうだ、今日はたくさんのお友達が集まってくれてるから、みんながどれぐらいアンパンマンのことを知っているのかクイズ大会をして遊ぼうよ。うん、いいでしょ。お友達のみんなはどうかな、クイズに元気いっぱい答えてくれますか。どうもありがとう。それじゃあ今からアンパンマンがクイズを出します。分かったお友達ははーいって大きな声でお手手を挙げて教えてね。それじゃあアンパンマンよろしくね。アンパンマンクイズ第1問。本当は寂しがり屋なのにいつも悪いことばかりしてみんなを困らせているのは誰でしょう。大根さん。すごい、たくさんお手手が上がってるね。ジャムおじさん。日本生えていてハーピーフーヘホーっていう友達だよね。それじゃあみんなせーので教えてね。いくよ、せーの。バイキンマン。その通り、バイキンマンです。やった、みんな拍手。よし、それじゃあ続けて2問目もいっちゃおうか。アンパンマンクイズ第2問。いつもおいしいパンを作ってくれる心優しいおじさんは誰でしょう。みんなおじさん。アンパンマンのお歌にも出てくる優しい顔のおじさん。それでは分かったお友達は元気よくはーい。たくさんお手手が上がってるね。それじゃあアンパンマン聞いてみようか。みんなせーので教えてね。いくよ、せーの。ジャムおじさん。すごい、よく分かったね。みんな大きな拍手。友達のみんなとってもクイズが得意なんだね。それじゃあ今度はアンパンマンお姉さんが少し難しい問題出してもいい？ありがとう。それじゃあみんな次は少し難しくなるよ。頑張って答えてね。アンパンマンクイズ第3問。おいしいふっくらご飯でできていて丸いお顔、いつも旅をしているかわいいお友達、誰だ？わ、すごい、みんなよくわかったね。このお友達はいつもおむすび飯と旅をしてるんだよね。よし、それじゃあ今度はお家の人も一緒に大きな声で教えてください。それじゃあみんな行きますよ、せーの。
コップずつゆっくり練習していきます。みんなはアンパンマンとコムスリマンをよく見て覚えてね。みんなまず最初はガッツポーズです。シャキーン。次はおでけを閉じます。パタン。今度はニコニコ笑顔でパカ、こんにちは。もう一度おでけを閉じてパタン。今度はおでけをくるくる回します。くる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 。みんなもっともっと早くくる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 。頑張ったおでけを前にパンチ。はい、それじゃあもう一度ガッツポーズです。シャキーン。今度はお空に2回パンチします。せーの、1回2回、最後